家賃感謝していただきますし。きいちゃん、今日はね、ちょっとこれにレモン入れてみようかなと。レモンはちょっともらったレモン、何レモンだったっけ、グリーンレモンかな、確かよ。こういうなんかレモンが入ると飲みやすくなりますね。明日から台風なんで。その準備をバッチリするはずが、一番肝心なパッションフルーツの支柱を立てれなかった。あの網がぶっ倒れそうになってて、これ台風でこう追い打ちをかけるように重みがかかるんじゃないですか、風がぐっとくるとね。やばいかなと思って、俺今日朝一で支柱を買いに行ったんですよ。もちろんあの支柱代わりになるようなものはなくはないんですけど、やっぱり下に固定するとやっぱりかなり強力にしないとぶっ倒れるんですね。だから支柱を買いに行って、支柱でやろうと思って買いに行ったら、発見に30分早くてやってなかったんですよ。で最初あのお店のちょっとこう斜め先ぐらいで待ってたので、まあ椅子があったんでそこで待ってたの、ちょっとね、まあ1分ぐらいですかね。で何分に開くのかなと思って、いや俺もう開かな、もう俺が思ってた時間に開かなかったんで、あれと思ってお店の前まで行ったんですよ、その夜勤の。そしたらまあスケジュール何時から何時までで書いてたんで見たら、30分後だったんですよ。そこに待つかまた行って帰ってくるかってちょっと考えたんですけど、あのね、今畑に行くと泥だらけになるんですよね、あの靴が。靴がもう泥だらけになって、それはいいんですけど、その泥だらけになった靴の状態でお店に入れないじゃないですか。
だから、この1回800円か、まあ、うちに帰るか、もしくは、まあ、地球の掃除をしたり、おじさんの家に遊びに行ったり、おばさんの家に遊びに行ったり、おばさんの畑に行ったりとか、結局、普通を、まあ、買えなかったわけです。だから、今回の台風、一応今、まあ、予報で出てるのは13メートル。これはあくまでうるま市。もう橋の上とか山の上とかは全く違うわけですよね。もらった。最近。まだあるんですけどね。こう叩くと出てくるね、こう。まだ、ほら。お、なにこれ、まだ出てくるぞ。お、そりゃ倒れてもらっちゃ困るけども、まあほら、なんつうの、巨大じゃないじゃないですか、その、なんつうの、超大型とかじゃないんで、超大型とかじゃないからね。もしこれが超大型とかだったら、がっつりやるけど、この前の台風、で、その前の大雨、何、あのキャタ、まあ、脚立、もらった脚立があるんですけど、その脚立ずっと置いてるんですけど、脚立の下になんかいろいろ物置いたり、脚立の上に物置いたりとかしてるわけよね。脚立が一度も倒れたことないんです、これは。要はね、別に倒れて困るわけじゃないんですけど、どうやったら倒れるのかなって興味もちょっとあるんですよ。まあ、脚立ってさ、風の抵抗を受けないじゃないですか。こう、隙間があるっていうか、要は登るとこしかこう枠組みじゃないですか。だから風が抜けるから、まあ倒れづらいのはわかるんですけど、それでもいくら強風が来るとやっぱ倒れるわけじゃない。ああ、どれぐらいの台風で倒れるのかなっていう興味がすごくある。だから、脚立の上に、まあ、なんつうの、ポットとかは置いてるんですけど、倒れるとバーってはなるけど、そのポットの中にも土も入ってるから、そこに重みがあるわけですよね。だから、まあ、脚立の上に物を置いてるっていうことは、そこで風の抵抗を受ける場所を作ってしまってるから、あ、倒れやすさのパーセンテージは上がる。いや、いつ倒れるのかなっては思ってるんですよね。だから、本当だったら台風来るからそういうの倒していったりとかね、やればいいんですけど、まあ、風が来るとすれば、ある一定の方向から、まあ、一定、いや、3方向。形の後ろはもう、ジャングルなんで、風は来ない。はず、来ないと思う、後ろからは。だから、こうか、こう、三方向。この前の台風9号だったっけ？ 8 号だったっけな。あれで、
一番の打撃があったのはやっぱり、あれあれ、アロイじゃないわ、アセロラと、アセロラ、もちろんパパイヤもそうなんですけど、パパイヤももう潰れたね。ね、それでももっとこの風の抵抗を受けたっていうのは、やっぱアセロラと島唐辛子ですね。あの辺が低いのにね、低いっつっても山の上にあるからね、低いんですけど、多分風が通ってきてずーっと当たるさ、一時的だったら多分耐えれるね。それがずーっと当たるとバタッな、キラちゃん、いや、キラキラン、もう暖かくなりますよ。あ、いや、寒くなりますよ。植物ね。俺の記憶では沖縄って10、10、11月ぐらいには暖かかったような気がしますけどね。むしろ一番寒いのが、寒かったなと思うのがやっぱ2月ぐらい。1月2月ですけど、と言っても20度ぐらいはあったような気するけどね、昼間でも20度あったような気するけどな、まあ部屋の中でも別に何もやらなくても19度ぐらいは最低キープしてたもんね。まあ朝とか夜とかで多分16度ぐらいまで下がってたような気がする。15度とか言ってなかったけど、もしかすると山とか海とか寒いのかピンポンなるかも。違うか、今あれの音か。全部支柱、倒れそうなやつ全部支柱立ててきたんで、これの様子見。で、この台風が明けて終わっ、まあ、また次来るかもしれないもんね、次から次と。上陸とかされちゃもうちょっとやばいよね。台風のシーズンが、なくなるのは待てない。苗をバチバチ植えてって、で、生き残るやつにかける。まあ、かけるっていうのはちょっと大げさかもしれないけど、まあ、そんな感じですよ。だってもう次の植え付けなんて、次の植え付けなんていつよ？ 3 月、4月？ 4 月か。4月、5月か。4月、5月で植え付けるんだったら。もうか？長いね。4月、5月っつったらさ、
今から数ヶ月前でしょ。ほぼ1年。1年で。大きく成長させたい。そしたら今度次の畑、次の畑ってな。いけるかよ。段取りが狂ってくるもんね。で、まあもしかしたらなんですけど、島の方の畑をやめて違う畑を借りようかなってちょっと思って、もっと日当たりがいい場所で、今ちょっと目つけたのがあったんですけど、まあ、そこの持ち主が分かんなかったわけですよ、ずっと。でも放置されてるのは分かってて、ここの畑借りれたらいいよなと思ってたんですね。で、放置されすぎて本当にもう、なんつうの、もうジャングル、木が生えてきてるんですよ、いっぱい。まあ、それは自然にしたらいいんですけど、俺はそこ森が畑に、そこもやりたいわけですね。だから今手をつければ、まだやりやすいけど、どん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 日にちが経つと、まあ手がつけれなくなってくるわけですよ。つけづらくなってくる。だから、なんかここ借りたいなと思ってて、たまたま畑のおじさんに会ったんですよ。そこの持ち主じゃないですよ。で、いやー、そこの畑って持ち主知らないですかねっつって、まあ、今借りてるとこもそうなんだけど、まあ、あそこも借りれたら、なんか日当たりもいいしっていう話をしてたんですよ。もうさ、あそこの人はね、おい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 やっていろんな話をしてくれたの。あ、そうなんやと。それをちょっと借りたいんですけど、なんとかこう、つなげてもらえないですかね？つったら、OK、じゃあ、今度、声かけてみるね。まあ、そっからどういくか分かんない。すぐ、その、ね、人の、結局さ、別に、このおじさんとめちゃめちゃ知り合いじゃないから、俺がそこで友達、すごい友達だったらさ、動いてくれるけど、もうつながりがないから、結局、あやふやな状態なわけですよね。だから、まあ、聞いとくねって言ってたけど、本当かみたいな。まあ、そこの、その場の話で終わるっていうパターンもあるんじゃない。それかもしんない。ただ、ラッキーだったら、もう、それがうまく本当にね、探してくれて、知ってるらしいんですけど、そう見つけてくれて、結局ね、そこの持ち主はもう亡くなってるらしいんですよ。だから詳しいんですよ、結構。だからこう狭いでしょ。この辺って狭い、まあこの辺って沖縄って狭いじゃない。で、狭いとこの狭い町っていうのが、俺はすごい分かってきたんですけど、コミュニティがすごくこうあるんですね。まあ、この町だって、この町のコミュニティってあって、みんな知ってるぐらいの勢いですよ。そこで育った人たちは。そういうのが、やっぱこう、あるんだなっていうのをすごい感じる。俺が知り合っていく人たちっていうのを、なんか話すと、こう、知ってる、知ってる、ああ、知ってるってなる。むちゃんもこの辺の地元で育った人たちなんかは、知ってるね。もし、年代が違くても、お兄さんの、あれだとか、あんたの息子だとか、なんかこう知ってるってなってるみたいで、なるほどなと。たらいいな。来なかったね。キムさん、楽しい一日。安全な一日。1分1秒大切に。残り限られた人生をたくさん知識のために使ってください。